共に共感決しのし記事に恥じぬゆあるも天の許さぬ反逆を起こせし者は昔より栄し試しあらざるぞ駅の滅ぶるそれまでは進めや進めもろともに玉散る剣抜き連れて死する覚悟で進むべし国の風と物の風はその身を守るCareful!